めっちゃね、触り出したらね、もうね、お母さん来たと思うときにお母さんがね、泣き出すよ。ほらほら吸い出す。うん。なんかも寝てる。多分泣き出したらみんなのこれ。もうね、慌てるけんさ、怖かさね。りーちゃんこう思って。違う違う。しかもなんか結構奥まで入れるとさ、待って、天使も出れてる。出る出る出る。お腹いっぱいになってきた子はこのおソースだ。じゃあお口を拭いて。いや、まだと思う。ちょっと落ち着かんじゃない。ここ離れてますね。寒いはずさ、パパが冷房つけとくけん。僕の殺意が恋をした。よかったんちゃう？いや、まだと思う。だって猫がしとったね。手がすいたすな。なんかもね、答え。骨火の方がいいと思ったね。できそうな気もした。おしっこタイム？そう。なんならです。さあ、お次はこちら。ほら、ほら動きやすいですよね。なんでしよる？参加した誰かのせいで。映すぞその顔は。やめて、白髪のおばあちゃんになる。完了。
誰か設定って参加この方かな。誰か設定か。誰のせいでうつすぞその顔が。なんでや。あれでももう一個あそここれおしっこいやミルクごめんママ。毛穴結構見えとくけど大丈夫？ちゃんとすね毛処理してる。ねえほんとやめてそういうの。じゃあこも取って汗がるっちゃうもんね。逃げるほらほらほらなんですぐ汗がると全部出てきた。粒子の切るかもしれない。俺がやる。ほら口に入るがちょっとかできる。もうちょっともうちょっと。ほらあれなんで入ったと今。この歌がこの髪沼さんの。まだ飲んだらだいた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 冷たい痛い。待ってよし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 出てこんでいいって。上手上手。ダメだ。いやダメだ入ったら今入った。目の開いたらもんね。なんか開きそうって言ったけどまだ開かなさそうな気がする。で右が拾ってきた猫ちゃんの方がさもっと大きくなかった、大きかった。それでしばらく目開いてない。あれもめっちゃちっちゃかったよね。けどあっちはもう目の開きちゃったもん。これねそうよね。シュン。シュンって言うとね。かわいそうに。いや名前は龍神はミュウって言ったよ。ミュウかミュウ。ミュウとキュウ。そしたらあれやんドラえもんやん。そう龍神。でもねめっちゃねこうミュウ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 泣きよるって言ったけど多分泣いやき声で。ニャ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 でしか聞こえんちゃうリアの。ニャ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 しか聞こえん。でほらおとなしかったねこうタオルつもれたらめっちゃいいっす。あれもういらんとこ行ってた。温めるとすぐぬるくなるじゃん。寝とらせよもうちゃんと。もうちゃんとはピョンやったか。人にやる前に名前つけるとか。口に入るまでがさ怖がっちゃうすごいとやけんさ押さえといてちょちょ待ってて。なんと結構ヌートの早かねこいつ。入りだしたらね。さすがチュン。ヌート大好きだ。いやりちゃんおしっこベルで包む赤ちゃんみたいに包むとこのちゃんとスポイトのところに入ったら大丈夫ですよ。可愛いかよほら。しかもね手羽さめっちゃちょっとしていいよりちちょっと待ってこれ。しっかり。ゃん。この辺からこうすればいい。こう持ってはいでここ動かせる。お尻そうで尻尾踏んでるねえお母さん猫って舐めるやん。でめてやるかも。ちょお湯で拭いてって言うとかな。ダメとかな風邪。そこはね、シルクやったら見ると。それ急になってるじゃん。もういい？いやマジ綺麗よ。出るかな。出るかな。あちっちゃいではちょうだい。もうちょっと。ここもぐらいまで指ばやっとってここは浮かせる。あ、頭一緒に登らんとね。で夜。
え、寝てる間にまた行ってけん買い物。あ、子猫たちの餌はやってパパに餌やらんで子猫のおにぎりの買いに行く。うん。パパご飯どうすればいいとか。お茶漬け食べる。昨日も食べたお茶漬け。ぴょんのおちんの来たよ。おやすみ。なんかね、かぶせとったら安心することはお母さんって包まれる気がする。さけどね、やから嫌がって出てく時のってさ、出てきよったよもなんか一応。いや3時ぐらいの時がねずっと寝らんだった。だけどもう一回またミルクをやって。満足ないってこ赤ちゃんみたいやね。嬉しいやろ。と